で、今濡れている薄い生地になってるんだけど、どういうふうになんか重さを表現しますか？それもシワの入り方とあと色なんですよね。体にくっついてるところでシワができるんだ。なんか山みたいに。そうですね。よろしくお願いします。毎度です。またディスコードアドバイスシリーズのひろいさんが来てます。ありがとうございます。毎度です。今回はディスコードで拾った絵は ZZ さん I'm struggling with the way shirt should fold when it's wet。 シャツが濡れたらどういう風にシワができるかというアドバイスが欲しいんですけど、パッと見てどうですかね？そうですね。まあ結構その手の仕事でも書くんで、濡れた服とかは、自分の場合線画専門なんで色を塗るとこう見えるんだけど、普段色鉛筆とかでやってるからそんなに説得力の絵は描けないと思うんだけど、とりあえず見てみてそれに色を塗ってみることをしてみたらいいと思いますよ。じゃあお願いできますか？お願いします。はいはい。今の描いてもらってる感じは色塗りする人に渡すような絵ですかね？まあ原画を描いてそれを動画の方がクリーンアップ清書してもらって、それを仕上げさんというペイントする人に回しますね。そういう感じでその作品ごとに色彩設計って言って、このキャラクターはこういう色に決める塗るっていうのが決まってるんで、それを参考に色を塗る仕上げの人がペイント作業を進めていくわけなんですけど、時々モブキャラなんかは自由に彩色してくださいっていう指示があるんで、好き勝手に塗ってもらえるみたいですけど逆にそれの方が仕事が難しいんじゃないですかね？そうですね。迷ったりしますよねじゃあ今はもっと柔らかいようなシワっていうか、どういう素材なのかな今の生地？上着だから少し厚めの方がいいんですかね、こういうの。やっぱ服を着たキャラクター描いてるならシワから逃げられないので、そうですねいろんな生地のシワの描き方、なんか練習した方がいいですね。で今濡れている状況なんだけど、違くシワ描いてますか？そうですね。重くなってる感じですか？なるほど。じゃあジャケットはもっと直接重さで重力に引っ張られてますね。重くなってるし、襟のところもたるんでるっていうか曲がってるっていうか。手に何持ってるんだろう？缶コーヒー。そうなんだ。そういえばアイスコーヒーって日本独特のものなんですって。缶コーヒーでアイスかよってなんか突っ込んでる外国人のスカートを見た記憶が何ですか？缶コーヒーでアイスコーヒーが飲めるのかって。やっぱり缶コーヒーっていうものが珍しいみたいで、もともとアイスコーヒーは飲んだことなかったらしくて。そうなんだでも確かに缶コーヒーは結構珍しい、海外で。自動販売機ならコーラくらい、ああいうソフトドリンクしかないかな。いいですね。ポケットの形がシワの影響、ちゃんと書いておいたらいいね。手の改造も指4本書きたがってたから斜めになってますね。別に指を4本全部書く必要はないんで、こういう握ってる時は見えないね、ところもあるんで。そうね。手は本当に見えない指とか初心者が書く時に不安になりますね。4本全部書かないといけない気分になるで、イナーシャツの生地はもっと薄いような。そうですね。じゃあ多分もっと薄い生地になってるんだけど、どういう風になんか重さを表現しますか？それもシワの入り方とあと色なんですよね。そうか。じゃあいろんな面が体にくっついてるところでシワができるんだ。なんか山みたいに。そうですね。自分はこういう女の子のキャラが濡れてるより、おっさんがランニングシャツで汗だくになって張り付いてるイメージの方が強いんですけど。
一緒に動画作ってよく考えてるのが、ひのりさんが線の数が少なくても結構ディテールがいっぱい入ってるように書いてます。まあアニメーションっていうのはそういうことに頭を巡らせて書いてるんで、いつも。なるほど。そっかそっか。動画さんを困らせないように。そうですね。まあ線画はこんな感じでちょっと張り付いて重みを感じさせるように描くんですけど、すごい。だいたいこれプラス影付けですね。ペタッと張り付いたようなところに影をつけていくんですけど、時間がかかりそうですかね。いやまあそんなにはかからないだろうから。入れる位置としてどういうことなんか意識してるんですか？そうですね、想像した曲面に沿って。普通に濡れてない生地と影の入れ方はそんなに違く入れてますか？立体を意識して入れるっていう意味では全然変わらないんですけど、この場合濡れたところは張り付いてるから結構ボコボコしてる曲面が多いんですよね。濡れてるから普段より線画にないところでも影入れてデコボコが多くなるんで、影は結構多くなると思った方が。で上着はこんな感じで、すごい。肌こんな感じでちょっと薄く肌色が張り付いてると。じゃあ薄い生地は腕でも足でもこういう風にできますか？その下の生地色が透けて見えるような感じでいいんじゃないですか。で一つコツとして濡れてるんですよね。十分濡れてるように見えますが、水を吸っちゃってこういう水滴なんかつこうはずもない素材もあるでしょ。そうだね。コットン生地でこういう風に水はたまらないからそうだね。でもそういう時はそれはそれでよく濡れてる表現で簡単にやりたいならこれですよね。それでいいんだ。じゃあまとめとして、これでもあるけど、これで十分なんだ。十分。これで色さえね決まってればとこんな感じですわ。なるほど、ありがとうございます。はい。ディテールがいっぱい入りました。元の絵はこんな感じでした。ちょっとジャケットの形少し変えて、あとシワの入れ方、濡れて重さが感じるようなシワになっています。で、他の動画でも同じことを言ってるんですけど、そういう厚い生地の方がこういう風になんかたるんでるシワができるし、で、その上にシワが多くなりますよね。シャツの方がもっと薄い生地だし、こういう風に肌にくっついていることになって、その結果で山みたいなシワができます。で、肌にくっついてるところは少し肌色入れたらつけて見える灰色影もあります。で、最後にこういうお水も少し入れたら、もちろん棒的じゃない生地だったら多分こういう風に乗ってないんだけど、こうやって肌にも手にも入れたらそれっぽくなりますね。こういうところが結構気になってました。線画に描いてなかった形、線にするにはちょっとくどくなっちゃうんで、影で表現するところもいろいろあるでしょうから、すごい線画より影で表現した方がいいところを意識して描いておけば結構安定した絵になりますね。じゃあ ZZ さんに最後に何かワンポイントアドバイスとかありますか？濡れてみろその姿を鏡に映すんだって面白い。写真でもいいけどね皆さんぜひ Discord に入ってアドバイスリクエストっていう部屋はありますので、そこに投稿したら動画にもなれますので、ぜひ
投稿してください。あとチャンネル登録お願いします。じゃあバイバイ。バイバイ。濡れてる。